さて、マイクラ実況やっていきましょう。今回はですね、今回初めてマイクラの実況をするんですけど、私は初めてなんですよ。みかんさんは、まず、していきますね。おっと、これではありませんでした。これではありません。すみません。これですね。確かこれです。これだったと思います。やっていきましょう。実況です。実況開始します。実況、スタート。さて、少し暗いようですね。ちょっと見えづらいと思いますが。さてと、私の町は、ここです。町はここなんです。かまどと、なんか、マグマが入ってありますね。ここ、かまどがあるんです。ここにもあってですね、すごい豊富なんですよ。豊富ですね。家がここにあります。ここです。間違えて消してしまいました。間違えて消してしまいましたね。それはいけませんね。さてと、ここにしていきます。ただち少し置いていこうと思います。少しだけ置いていこうと思います。ここですね。暗い部屋の中にも一つ置いておきましょう。一つだけ置いておきましょう。さてと、ここは今窓をつけた方が良さそうですね。そしてこれですね。これの方がいいと思います。ここです。ちょっとごめんなさいね。これでいいと思いますね。これで一つ OK だと思います。そしてここにライト2つ、3つですね。3つ置いていきます。置いていきます。ここにも置いていこう。ここにも置きましょう。ちょっとね、暗い時なんでね。ちなみに、これはあれなんですよ。あれです。チートです。チートのあれですね。あれを使ってるんです。だから、何でもできちゃうんです。オリジナルってわけです。おっと、失敗ではありませんでした。ライトを等間隔にやっていこうと思います。等間隔やっていきたいと思います。はい。こんなもんでいいかなと思います。失敗してしまいました。失敗ですね。失敗したことですけどね。さて、皆さん開拓していきましょうか。さて、どこに土地を絞ろうかと考えていますが、広めるところを考えていましたが、ここに部屋を使います。ここです。ここをこうして、
こうしてこうして、この辺まで広げようと思います。掘って掘って掘ってな。おっと。牛さん逃げないで。牛さん逃げないで。はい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 。入ってね。ふっちり、ふっちり、ほうし。ふっくる、こうくる、こうこう。クイン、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 クイン。さてと、ここを一つ削ります。そうすることで、ここに侵入するのを防ぐというわけです。実況、よしよしです。よしよしの実況チャンネルです。実況です。実況です。音量が大きいと思いましたので、少し音量、基本量を減らしたいと思います。私の村は一つずつ